でもまあこうあの皆さんの雰囲気というか働かれてる雰囲気を見ててやっぱりなんか楽しそうにされてるし、なんかその楽しさっていうのはやっぱ誰かの役に立ててるんだみたいな部分の自信からも生まれると思うし、そういうのが大きいんでしょうね、やっぱり教室で仕事をする上で。なんなん。でもそれとかより近いよ、今までよりは近いと思う。今まで働いてた美容院とかよりは、なんていうの、遠かったわけじゃないけど、その常連さんとかはやっぱりその店舗その店舗ではおるけど、そういうところよりもっとなんかこう掘り下がったって勝手には思ってる。でもあるな、あの人どうしてるかなってふと思うときあるよ。なんかもっと綺麗にしてあげる方法っていうのは、なんか髪切りながらにしても去年の切り方とちょっと違ったりとか、順番だったりとかするけど、そういう時って あの人を切ってあげると、こうやってあげたらもっと早かったなとか、結局綺麗にするっていうのはいつも同じなんだけど、なんかもっとさせてもらってた人数は近いと思うけど、でも、まあ、言うように確かになんか深くなった気がする。それはお客さんが頼ってくれてるから期待に応えようっていうのもある気もするな、俺はな。僕がすごい共感できたのが今僕あの会社で仕事をしてて、でもう毎日毎日作ってるんですけど、なんかそのやっぱその直接お客さんのところに訪問して話を聞いて、であじゃあこんなデザインあげますねっていう、そのまあこうあのクレームになったりとか、ちょっとこうもっといいものを作ってくれよっていう時に言ったりすることが多いんですけど、そういう時にこう、まあ、ちゃんと話を聞いてその人と関わって、でデザインを上げてどうですかっていうふうに関わってた時の、そのなんかやっぱこう感覚がやっぱ違うんですよね。で逆にそれができなかったお客様に対して、その今ならこういう提案ができたのになみたいなのがどっかにやっぱ残ってるんですよね。3年前だったり5年前だったり、今でも覚えてるんですね、それは。